はい、トムでーす。今日は日本人なら一度は口にしたことがある鰹節についてお話ししたいと思います。そしてね、僕日々たくさんの雑学を投稿しておりますので、このたくさんの雑学に今日のお話がね埋もれてしまわないように、今のうちに保存ボタンの方をよろしくお願いします。さて、今も話した鰹節なんですけども、この鰹節、世界で一番硬い食品としてギネスブックに載っているんですよ。だから何って言わないでね。そんな感じでした。